前原さんと比べてもダブルスコア以上ということで圧勝ということになりましたが、なんか政策よりも国籍の方が問題になってる選挙戦になりました。ですから国籍問題が重要じゃないとは言わないけれども、少なくとも卑しくも野党第一党の代表選挙、はい、選挙の特に衆議院選挙の期数によっては、これから将来的に行われるであろう衆院選挙の結果によっては、はい、首相になる人ですよ。そうですね。そういう人を選ぶ選挙なのに、政策のことっていうのは、新聞にはいろいろ細かに書いてありますけど、はい、ほとんどテレビなどでは紹介されないっていうか、はっきり言って差がわからない。例えばね、この昨日、先週斉藤美奈子さんの、はい、リベラル左派の斉藤美奈子さんの東京新聞のコラムを紹介しましたら、全員なんか消費税については、はい、肯定的、消費増税というのは将来はあるべしというお立場ですよね。そうですね。現状の景気をどうするか、成長をどうやって確保していくかという問題についてはほとんど言及がなく、分配の問題ばかりを論じられると。名目成長率、まして名目成長率をどうやって上げるかという問題意識というのは、若干前原さんが少しそこに対する意識があるのかなという雰囲気ぐらいのところしかわからない。で、民共共闘に関しては、どの方も玉虫色のもっと進めるという人もいなければ、きっぱりともう見直すという人もいないと。前原さんはどちらかというと見直す方向に強く出てるんだけれども、最終的によくわからない感じ。そうってないじゃない。そうなってくると。そう。だからさ、ここにおいでになった馬淵さんみたいに、むしろ消費税は 5% に、税率を下げるとかね、そういうことをきっぱりとおっしゃる方がいるんだったら、これはみんな注目して、おお、ちょっと面白いなと。で、そこで財政論争みたいなのがちょっと冒頭でも触れたけれども、財政論争みたいなことが交わされれば面白いなと。緊縮か、緊縮財政健全化路線か、それとも現状のデフレ脱却、名目成長率を上げるということをとりあえずのその目標にして、緊縮というのは財政抑制というのは、景気がある程度回復した後で考える増税や財政歳出抑制というのは、そういうこの立場、それで大丈夫だと、そういう財政をめぐる論争というのはほとんど聞こえなかったし、まず報じない、一般の人たちが関心を持っていない。加えて言うと金融緩和に対してもみんな結構みんな否定的でしょ、全員否定的でしょ、で、何なんだろうと、これはと、私は思いますけどね。私だけではなく皆さんも多くの人たちが、民進党のコアな支持者以外の皆さんもそうお考えになったようで、現にこれだけ少なくとも新聞レベルでは、テレビでも多少は報じられているにもかかわらず、世の中の関心はみんな小池さんと豊洲移転問題が軸で、民進党の政党支持率はこの最中に下がっているという貧価でございますので、普段より露出が多い。やっぱりね、馬淵さん出なきゃダメだよ本当に。返すも残念と。もう20人っていうさ、推薦者の数を思い切って10人に減らしたらどうなのかね。国会議員でっていうね、縛りがかかってるだけに、非常にこれだけに議員が少なくなってるんだから、それに合わせて、10人にすると。じゃあ自民党の半分で15人にするとか。そういうふうにした方がいいと思うんだけどね。その方が若手とかもね、玉木さん今回20人揃えるの相当大変でしたもんね。だからそれで論争をすると。何か旧体制、6部業だか7部業だか知らないけど、その人たちのと事務方の、権威というか党内権力を守ろうとする、それだけの規定のような気がしますけどね。私はここら辺が癌だと思うけどね。
ニシンサンドさんツイッターです。これで安倍政権はさらに盤石なものになりましたねという書き込みがありまして、この後臨時国会26日召集ということになりますけれども、一体どういう議論になるのか、そのあたりがいろいろ頭によぎったんですよね。蓮舫さんに関して言うと、維新がね二重公的国会議員をさっき失礼。いえ維新の大阪維新、日本維新の党、だから公的な立場にある、特に外交なんかに関わる公務員関わる可能性もある国会議員や公務員の二重国籍禁止っていうのをやろうとして、そういう法案をもう作成していて、おそらくは臨時国会提出するということだから、その中で再燃する可能性もありますね。私の関心は、民進党の幹事長人事でよもや野田佳彦幹事長にしないだろうなっていうぐらい。そうなるともうなんか蓮舫さんいるけど野田陰性みたいになって、でもこの人家政界だからね、もともと野田さんとグループですもんね。いやどうでもいいや。おじさんさん、民進党は蓮舫さんをあっさり党首としましたが、国民が二重国籍問題をスルーするとでも思ってるんでしょうか。国会が始まれば自民党保守系野党から質問が集中するでしょうが、本当に蓮舫さん耐えられるのか。攻撃されるとすぐに怒ってしまう性格のようなので、どうなんだろうと。民進党崩壊の切り札となりそうな出来事なのに内部に危機感がなさそうなのはなぜなんでしょうか。特に私は維新の党の追及というのは非常に苛烈なものだと思いますね。どうなるのかね、その辺を。そうなると臨時国会ね、なんか議論すべきところじゃないところで除外乱闘みたいなものが起こってしまいそう。でもここの部分は確かに筋を通さなければならない部分でもあるので、仕方がないかと。民進党の支持者の皆様はこういう選択をしたということですから。ですね。松原仁さんとかはこれ延期すべきなんじゃないかと。私はそういう見解というのもよく理解できるけれどね。でも結局それは党の体制にはならなかった、体制を動かさなかったということですよね。そうですね。松原さん呼ぼうか。松原ね、どうすんだよ民進党っていう。第2弾みたいな感じで。コアな支持者以外の皆さんもそうお考えになったようで、現にこれだけ少なくとも新聞レベルでは、テレビでも多少は報じられているにもかかわらず、世の中の監視はみんな小池さんと豊洲移転問題が軸で、民進党の政党支持率がこの最中に下がっているという貧価でございますので、普段より露出が多い。やっぱりね、馬淵さん出なきゃダメだよ本当に。返すも残念。返すも残念と。もう20人っていうさ、推薦者の数を思い切って10人に減らしたらどうなのかね。国会議員でっていうね縛りがかかってるだけに、非常にこれだけに議員が少なくなってるんだから、それに合わせて、10人にすると。じゃあ自民党の半分で15人にするとか、そういうふうにした方がいいと思うんだけどね。その方が若手とかもね、玉木さん今回20人揃えるの相当大変でしたもんね。だからそれで論争をすると、何か旧体制、前原さんと比べてもダブルスコア以上ということで圧勝ということになりましたが、なんか政策よりも国籍の方が問題になってる選挙戦になりました。ですから国籍問題が重要じゃないとは言わないけれども、少なくとも卑しくも野党第一党の代表選挙、選挙の特に衆議院選挙の期数によっては、これから将来的に行われるであろう衆院選挙の結果によっては、首相になる人ですよ。そうですね。そういう人を選ぶ選挙なのに、政策のことっていうのは、新聞にはいろいろ細かに書いてありますけど、ほとんどテレビなどでは紹介されないっていうか、はっきり言って差がわからない。例えばね、昨日、先週斉藤美奈子さんの、リベラル左派の斉藤美奈子さんの東京新聞のコラムを紹介しました。全員なんか消費税については、
肯定的、消消費増税というのは将来はあるべしというお立場だと、でそこで財政論争みたいなのがちょっと冒頭でも触れたけれども、財政論争みたいなことが交わされれば面白いなと、緊縮か緊縮財政健全化路線か、それとも現状のデフレ脱却、名目成長率を上げるということをとりあえずのその目標にして、緊縮というのは財政抑制というのは、景気がある程度回復した後で考える増税や財政歳出抑制というのはそういうこの立場それで大丈夫だと、そういう財政をめぐる論争というのはほとんど聞こえなかったし、まず報じない、一般の人たちが関心を持っていない。まあね、加えて言うと金融緩和に対してもみんな結構みんな否定的でしょ、全員否定的でしょ、で何なんだろうと、これはと、私は思いますけどね、私だけではなく皆さんも多くの人たちが、民進党の国部業だか七部業だか知らないけどその人たちのと事務方の、権威というか党内権力を守ろうとするそれだけの規定のような気がしますけどね。私はここら辺が癌だと思うけどね。日清サンドさんツイッターです。これで安倍政権はさらに盤石なものになりましたねという書き込みがありまして、この後臨時国会26日召集ということになりますけれども、一体どういう議論になるのか、そのあたりがいろいろ頭に浮いたんですよね。蓮舫さんに関して言うと、維新がね公的国会議員やさっき失礼いえ維新の大阪維新日本維新のとだから公的な立場にある、特に外交なんかに関わる公務員関わる可能性もある国会議員や公務員の二重国籍禁止っていうのをやろうとして、そういう法案をもう作成していて、おそらくは臨時国会に提出するということだからその中で再燃する可能性もありますね。私の関心は、民進党の幹事長人事ですよね。そうですね。現状の景気をどうするか、成長をどうやって確保していくかという問題についてはほとんど言及がなく分配の問題ばかりを論じられると。名目成長率まして名目成長率をどうやって上げるかという問題意識というのは若干前原さんが少しそこに対する意識があるのかなという雰囲気ぐらいのところしかわからない。で民共共闘に関しては、どの方も玉虫色のもっと進めるという人もいなければ、きっぱりともう見直すという人もいないと。前原さんはどちらかというと見直す方向に強く出てるんだけれども最終的によくわからない感じ。争点ないじゃないそうなってくるとだからさここにおいでになった馬淵さんみたいにむしろ消費税は 5% に、税率を下げるとかね、そういうことをきっぱりとおっしゃる方がいるんだったらこれはみんな注目してちょっと面白いな